こんばんは。だいたい月曜日の恒例サンデーブレイクのお時間がやってまいりました。このサンデーブレイクでは日本が誇るクオリティペーパー朝日新聞の論調を紹介しています。今日のトップバッターはみんな大好き高橋純子さんの多事総論です。今回も純子ワールドが炸裂した作品になっていますよ。高橋さんの文章ってすんなり入ってくる文章ではないんですよね。そうやって変な文章を書くことによって読者に考えてもらおうとしているのか何なのか。今回の作品では冒頭 NHK ののど自慢が生演奏からカラオケになったということについてご立腹の様子ですね。そこから5月3日の憲法記念日の集会を取材した話、そこで大江健三郎さんを思い出したという話と続き、最後こうなります。時代は変わる、新聞も私も変わる、誰もが必死に新しい一手を探している、よりよく大きく変わるためには何を変えてはならぬのか、よくよくよく見極めなければならない。そうね、私は歴史にちゃんと背負ってよっこらしょ、読者と共に行けるとこまで国区弁令粉骨最新、決して君の知らなかった仕方で。これはね、高橋さんなりの決意を示した文なんじゃないかなと思うんですけど、なんかこうすんなりなるほどって思う人どれぐらいいるんでしょうね。岸田政権になって以降、この多事総論も攻めあぐねているなという印象です。岸田さんは目立った失言っていうのもないですし、まあそれゆえに高橋さんもどのように攻めていくかっていうところで悩んでると思いますよ。やっぱり安倍元総理の偉大さっていうのをこう感じてしまいますよね。右からは熱狂的な支持を受け、左からは熱狂的な批判を浴びるっていう。まあただね、岸田政権まだ続くでしょうから、その中で、この高橋純子作品もですね、もっとぶっ飛んだものが見たいですね。さて次は14日に掲載された序破球、どこの国の批判の切なさを紹介します。この序破球というのはですね、昨年末から始まったんですが、静かに軽快に時には強く、そして深く社説を担当する論説委員が日々のニュースに焦点を当て、多彩な筆致と視点で論じますというコーナーなんですよ。社説だと書いている人が見えないわけですけど、この序破球だとですね、顔を出して名前を出して記事を書いています。朝日新聞も紙面を改革する中で、もっとこの記者をね、全面的に出していこうっていう方針なんでしょうね。その方が親しみがね、出てくるっていうことだと思います。高橋純子さんの多事総論もそうなんですけど、やっぱり顔が見える、名前がわかるというのは結構重要で、あ、また高橋さんだみたいになるじゃないですか。これあんまり褒めてはいないんですけど、今回紹介する函館哲也さんは韓国関連の記事をよく書いていますね。中国や北朝鮮を念頭に急激な関係改善が進む日韓なんですけれども、韓国でも相当な批判があると言います。韓国からの批判っていうのは、まあ、日本批判っていうか、そのユン政権批判ですよね。オムライス一皿で国を売ったとか、どこの国の大統領なのかと糾弾する向きがあると。このような批判というのは日本でも見られることですよね。安倍総理時代に日韓合意が交わされたわけですけど、その時に保守派からそれでも日本の首相かと言われて苦労したという話も出てきます。そしてどこの国のっていうフレーズは朝日新聞批判にも使われていると言いますね。今日の日韓はアイデンティティが激しくぶつかり合う、そんな状況か、隔たった距離を少しでも縮めようと試みると、その内容への評価はともかくとして足元からの反発は避けられない、各有東方の石膏にもたくさんのお叱りが寄せられた、論説に身を置いて10年、いただくメッセージは全て拝読してきた中で、どこの国の新聞かとのご指摘は実に多かっただろうね。謙虚に耳を傾けつつ、一方で切なさも心をよぎる。推計では日韓とも半世紀後には3割ほど人口が減るという、老いて収縮した両国はそれでもなお角突き合わせて生きていくのか、過去と未来をしっかり見据えつつ今を生きる、そんなことをふと考えながらこの辺りで筆を置く。朝日新聞にもどこの国の新聞かという指摘があると、まあそう思っちゃいますよね。やっぱりこう立ち位置がね、なんか半島の方にあるんじゃないかなって思ってしまう社説とかさ、あるじゃないですか。ですから朝日新聞僕なんかは継続的に読んでますけども、やっぱり変な新聞だなと思います。まあもちろんね、これまでも言ってきましたけど、いい記事もたくさんあるんですよ。ただやっぱり社説とかで狂っちゃうんですね。日韓関係についてはケースバイケースでだましだましやっていくしかないと思います。本当はね、まあちょっとあまり付き合いたくないっていう
のが強いかもしれないですけど、まあ、でもやっぱこの状況を考えると一番問題なのは中国であり北朝鮮ですから、あとロシアもそうですよね。協力できるところはしたらいいし、かといって変に折れる必要もありません。関係を良くしていくためには時間がかかるんですよ。韓国の場合政権によって急に反日になったりする可能性もあるので油断もできませんしね。できる協力はしつつ真の関係改善という意味ではもうじっくりことこと煮込んでいくしかないんじゃないでしょうか。ということで次に行きましょう。ジャニーズ事務所の問題で大きな進展がありました。昨日ジャニーズ事務所の藤島ジュリー景子社長が動画で謝罪の言葉を述べ、さらに文書でも見解を述べています。ただ正直ね、不十分でしかありません。珍しく表に出て謝罪というだけでも異例中の異例だとは思うんですよ。ただこんなんでね、事態が収束しないでしょう。文書ではジャニー喜多川氏の行為を事務所やジュリー社長は知らなかったのかという質問があるんですね。この質問に対して社長は、知らなかったでは決して済まされない話だと思っておりますが、知りませんでしたと回答しています。なんだ、知らなかったんだなとはならない。言い訳としてジャニーズ事務所はジャニー喜多川とメリー喜多川の2人だけであらゆることが決定されていて、自分も取締役だったんだけど全然何も知らんかったって言うんですよ。でもこんなの当然疑問が出てきますよね。週刊文春との2003年の裁判でジャニー喜多川の加害について高裁判決が出ているんですよ。それなのに知らばっくれるのかいと思っていたらですね、社長は知らなかった、最近問題になって当時の顧問弁護士に経緯を聞いて知ったと。もうそんなバカな理屈通ると思ってるんですかね。ジャニーズ事務所は再発防止も全くできてなかったわけですよね。カウアン・オカモトさんにしてもこの判決以降の被害なわけでしょう。ひどい話ですよ。まあでもジュリー社長としては現実逃避みたいなところもあるのかもしれませんね。だってね、おじさんがとんでもない変態野郎だったなんてなかなか受け入れられないですよ。しかも亡くなってるし、想像力を働かせてしまいますよね。今所属している一定の年齢以上の、まあそのタレントたちはこれ味見されてんじゃないかなと。こんな怖い話ないですよ。ですから彼女の立場になって考えてみると、まあ恐ろしい話ではあります。といっても今社長の立場なわけですから、しっかり向き合わないといけませんよね。本当に今更感のある話題だと思いますよ。ジャニー氏はもう亡くなっていますし、本来は2003年の裁判の時にマスコミがやるべき問題でした。しかし芸能界の闇でテレビは全く取り上げないし、今頃になってようやくですよね。テレビなんかもちょっとだけその特集組んでやったりとかさ。これもきっかけは外圧ですから情けない話ですよ。イギリスの BBC が取り上げたからここまでの問題になったというのは否定のしようがないことだと思います。文春なんか昔から取り上げてましたからね。それでもみんな無視してきたわけです。裁判でも動かなかったものが海外メディアが取り上げることによってようやくですよ。日本のメディアこんなんでいい？ダメですよね。まあ遅くはなりましたけれども、朝日新聞なんかはちょっと前に社説でも取り上げていましたし、関連記事を今も次々書いています。謝罪の前にですね、カウアン・オカモトさんのインタビュー記事も掲載していましたね。これはデジタル版だけじゃなくてちゃんと紙面にも掲載されています。カウアンさんは以前はこの件について聞かれても否定していたそうですね。家計が厳しかったのでジャニー氏から被害を受けても耐えていたと。そして今多少マシなのかもしれないですけど、ちょっと前のジャニーズってもう露骨にそのタレントとかに圧力かけてきたでしょう。そういうのがあるのでカウアンさんは被害を訴えたところで潰される、証明されたとしてもエンターテインメントの世界での僕も死ぬ、その先がどうなるかわからないから怖かったと語っています。何気にファンも怖いですよね。このカウアン叩きっていうのも相当あったでしょう。本当にジャニー喜多川という男は罪深いもんだと思いますよ。この手の被害告白する時ってその大体ジャニー氏に感謝もしているって言うんですよね。これはファンが怖かったっていうのもあると思うし、まあそれ自体グルーミングされてるっていうことなんですよね。カウアンさんも感謝しているとしつつ、全部恨んでしまうと自分がゴミになったような汚れてしまった気分になると心境を語っています。精神を保つためにも感謝しているっていうその枕言葉のように使っていた部分はあるんじゃないでしょうか。今回社長は動画での謝罪ということになりましたけれども、改めて記者会見を開くべきなんじゃないでしょうか。こんなんで終わらせてはいけませんよ。今回ジャニーズファンも一部署名運動なんかをやったりしていますよね。しっかり追及してですね、健全な形でリスタートということをやるしかないんじゃないでしょうか。ただ現状見てるとね、厳しいかな。ということで今回は以上です。チャンネル登録もぜひお願いします。